大島里とは、備中国浅口郡にあった里である。平安時代中頃の編纂とされる和名類受賞に、浅口郡や里里、橋人号、船尾里、占い密教、川村里、小坂郷、林郷、大島号の一つとして記載されている。大島里に否定される地は、諸説ある。一つは、かつて、大島と呼ばれる島とされた、笠岡市大島。 浅口郡里省町、新城、浜中、浅口市の大ね里見川以南、倉敷下真島黒崎付近とするもの。二つ目は、その大島とされた地域の中の西部、笠岡市大島、里省町、新城、浜中、浅口市寄島町などである。この他にも説はあるが、上記説が有力とされる。後年には、大島省、大島保などとも呼ばれた。 現在は、笠岡市大島が、遺症地となっている。他にも、東大島村があったが、東大島は、寄島町との合併で地名としては消滅した。大島中、西大島は、笠岡市と合併し地区名になっている。非前国北松浦郡、大見国加茂郡、阿波国三間郡、信濃国水内郡、下宇佐国葛鹿郡などにも、同名の里が存在した。 この説の場合、大島島内には他にも、川村里や橋一号などがあったとしている。ありがとうございます。